はい、今回はムーブ中に本当にちょっとした見せ方、ちょっとした見せ方、これでちょっと使えるものを、やっていきたいと思いますね。まあ、雰囲気で言ったら、まあ、崩しから腕抜きしてポージング決めるよっていう、言ってるだけだと伝わらないと思うんで、ぜひ挑戦してやっていきましょう。はい、まあ、どういうものかっていうのをちょっと一回やりますね。動きはどこからでもいいんですけど、こういう感じです。崩しから腕を抜いて仰向けになるときに足を引っ掛けるっていうね、ちょっとこの動き説明していきますね。まあ、まず崩しに関してはいくつだろうな、結構前の、のレクチャー動画の時にやってるんで、ぜひそこ見て崩しのやり方をまだ分かんない人はちょっとそちらで練習してからぜひ挑戦してみてくださいね。で、なんとなくでもできてればいけるとは思うんで、この動画見ちゃっていけそうだなと思ったらそのまんまぜひ挑戦しちゃってくださいね。はい、まず崩しをやります。順番的には崩しをやります。これ、ちなみに逆回りの人はちゃんと逆でやってくださいね。右から崩す人、左から崩す人違うんで、僕は左から崩します。崩して仰向けのこの状態をまず作ります。作ったら右腕を回してきて、こう背中の後ろを通しながらうつ伏せになります。でそのままこの手を回してきちゃって、上半身を背中から半身、まあ、上に向こうとして持ってきます。この時に足も動かしてきて足をかけ直す、まあ、足の形は左足が上に来る感じですね。ちょっとゆっくりつなげると、崩しました。ここからね、手を回してきてこの背中の下を向く、この時に上半身も一緒に持っていっちゃった方が向きやすいんで、抜く時は上、上半身をしっかりこう一緒に振りながら行くと下通しやすいです。この状態からこういう感じ、はい、でそのまま腕を回してくる、回してきた時に体を半分起こしてくる、半分起こしてきた流れでかけるって感じになるんで、なんだろうな、こう回ってる自分がどういうふうに回ってるかをちょっと理解できるとより持ってきやすいかなって思います。もう一度ちょっとゆっくりやりますね。崩した時の形はこういう感じです。この状態、手を崩した時こういう状態になってるんで、右腕を回しながらここから体を下に持ってきます。その後右手をぐーって回しつつ体を起こしてきてかける、こういう感じですね。はい、でちょっと方向を後ろ向きに変えて一回やってみますね。まず崩しからやります。崩す、腕抜く、回してきてポージング、こんな感じになります。